誘拐はアマビエ。雪竜を防いでくれる頼もしい存在。明日の妖怪は今日の妖怪は提灯お化け。提灯が破れて目と口がついたよ。来週の妖怪は今日の妖怪はのっぺらぼう。目と鼻と口がないんだ。たぬきが化けたのかな。明日の妖怪は今日の妖怪は枕返し。寝ている人の枕を勝手にひっくり返すよ。来週の妖怪は今日の妖怪は何かな。玉を鳴らすと次の日の天気がわかるんだって。明日の妖怪は今日の妖怪はヤマンバ。山奥に住んでいるよ。人を食べちゃうんだって。来週の妖怪は今日の妖怪はカッパ。水の中に住んでいるよ。入った人の足を引っ張るいたずら好き。明日の妖怪は今日の妖怪はドスズメ。夜に後ろからついてくるよ。たくさんいるから動けなくなっちゃう。来週の妖怪は今日の妖怪は水木。水に住む伝説の妖怪。毒を吐く危ないやつ。明日の妖怪は今日の妖怪はベトベトさん。ベトベト足音を立ててついてくるよ。でも姿は見えないんだって。来週の妖怪は今日の妖怪は猫股。尻尾が二つに分かれているよ。近所の猫を確かめてみて。明日の妖怪は今日の妖怪は一つ猫像。大きな
一つ目を持つ子供の妖怪。人を驚かすのが大好き。来週の妖怪は、今日の妖怪は目比べ。骸骨が集まってできたよ。ギロッと睨んでくるから負けないで。明日の妖怪は、今日の妖怪は砂かけばば。通りすがりに砂をかけてくるよ。目に入らないよう気をつけて。来週の妖怪は、今日の妖怪はどどめき。目のついた腕で人のものを取っちゃうよ。明日の妖怪は、今日の妖怪は座敷わらし。和室にいる妖怪、いたずらが好きな子供。来週の妖怪は、今日の妖怪はプラリビ。体に火を巻きつけた鳥の姿の妖怪、ふらふらと動くよう。明日の妖怪は、今日の妖怪は小キラ。夜になると部屋を勝手に覗いてくるよ。みんな早く寝ようね。来週の妖怪は、今日の妖怪は木魚だるま。木魚に顔がついた妖怪、ずっと目を開けているよ。眠たくないのかな。明日の妖怪は、今日の妖怪は大寺ぼっち。山のように大きい妖怪、足跡も湖になっちゃうらしい。来週の妖怪は、今日の妖怪は雪女。雪の日に現れるよ。冷たい雪で凍らせるよ。明日の妖怪は、今日の妖怪はラジオマンの鬼。門に住む危険な鬼、でも強い武将が倒してくれたよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は骨からかさ。傘が壊れて生まれた妖怪、みんなは傘を大事に使えるよね。明日の妖怪は、今日の妖怪は
一旦ごめん。長い布が妖怪になったよ。夜起きてる悪い子を驚かすよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は天狗。山奥に住む妖怪。赤い顔と長い鼻がチャームポイントだよ。明日の妖怪は、今日の妖怪は和牛道。チャリンリ、顔がついた妖怪。ぐるぐると動き回るよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は六六尾。首の長い妖怪。気をつけないとうっかり首が伸びてしまうらしい。明日の妖怪は、今日の妖怪はビローン。ビロビロビローンと呪文を唱えて生まれた妖怪。体をブヨブヨだ。来週の妖怪は、今日の妖怪は海坊主。海に住む真っ黒な妖怪。夜海に入ると驚かしてくるよ。明日の妖怪は、今日の妖怪は九尾の狐。九個の尻尾を持つ妖怪。綺麗な女の人に化けて人を騙すよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は竜。空を飛ぶことができる伝説の妖怪。すごくかっこいいよね。明日の妖怪は、今日の妖怪は土雲。鬼の顔と虎の体を持っている大きな雲だよ。怒るととても怖いよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は人面獣。木に顔がついた妖怪。笑いかけるとしぼんで落ちちゃうんだって。明日の妖怪は、今日の妖怪は炎炎だ。煙や湯気がそのまま妖怪になったよ。物が顔に見えることってあるよね。来週の妖怪は、今日の妖怪は粉気じじい。赤ちゃんの声で泣くおじいさんの妖怪。背中にしがみついてくるよ。明日の妖怪は、今日の妖怪は
崖だらけ。たぬきが年を取って妖怪になったよ。物に化けて人を騙すよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は瀬戸大将。壊れて捨てられた食器が集まって妖怪になったよ。きちんと新聞紙で包んでから捨てようね。明日の妖怪は、今日の妖怪は、あれれ、いないよ。びっくりした。今日の妖怪は、塗り壁。夜、歩いていると、急に出てきて前に進めなくするよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は、ぬるこ神父。北海道に住む人魚みたいな妖怪。人に取り付いて悪さをするよ。明日の妖怪は、今日の妖怪は、無事な。タヌキによく似たアナグマの妖怪。化けて悪さをするよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は霊気。とても大きな亀の妖怪。すごく長生きなんだって。明日の妖怪は、今日の妖怪は、ケジュール。髪の長い女の妖怪。髪が長すぎて顔が見えづらいよ。来週の妖怪は、今日の妖怪は、九段。人みたいな牛の妖怪。九段を見るとたくさん食べ物が育つらしい。明日の妖怪は、今日の妖怪は、おろし屋の人だま。見た目が奇抜な妖怪。なんだかモンスターみたいだ。来週の妖怪は、今日の妖怪は、そろばん坊主。夜になると、パチパチと弾く音が聞こえるよ。みんなはそろばんって見たことある？明日の妖怪は、今日の妖怪は、鬼。頭に角が生えているよ。虎柄のパンツがチャームポイント。